おはようございます。シャンクです。本日はね、昨日ガチャピンガチャ買って20、40連になったのかな、20連が。ということで、ガチャピンゲージもだいぶ溜まってるので、まあ、これはガチャピンモード行ってくれるでしょうということで、期待を込めて5日目やっていきましょう。よろしくお願いいたします。なんか今一瞬ワープせんかった？ちょっと。ちょっと。いや、まあいい、まあ、勝ちたい、60、お願いします。はい、ということで。や、ガチャピンモード入ると思ったのにな。どうしようかな。パーで行こうと思います。よろしくお願いします。よし。というわけで、60連ですね。まあ、これはありがたいかな。はい、本当にありがたいですね、これは。ああ、微妙に残るんや。マジか。はい、というわけで、今回はね、ガチャピンガチャ30連で、じゃんけんで勝って60連ということで、家族性キャラアップ回していこうと思います。ユリウスが来てほしい、持ってないから。ということで、研究の成果のおじさん目指して頑張っていきましょう。よろしくお願いします。まず10連目。まあ出ないよね。まあ出ないよね。そうだよね。最低保証。では20連目よろしくお願いします。おーし。もうこれだけで満足。ありがとうございます。いや、まあ。さあ、何が来るか。メーテラさんですね。はい、ありがとうございます。ということで、残り4回も残ってるということで、あと1回ぐらい期待してもこれはいいのかな。まあ、結構、まあプラスも出たし。はい、残り3回ですね。ブロンズムーンめっちゃ出てる。よろしくお願いします。まあ、さっきのが運が良かっただけかな。ああ、これは。そうですね。残り20連。はい。にじりゃない。さあ、ではラスト10連。よろしくお願いします。よいしょ。おお、お願いします。ラスト。ああ、場所が。さあ、では最後何が来たのかな。よいしょ。メルかネモネか忘れたわ。 はい、というわけで、新キャラ加入なしということで。まあ、でも SSR ね、ゴールドムーン2個出てくれたので、でしかも60連回せたので、本当にありがたい感じでしたね。まあ、明日はちょっとガチャピンモード、期待したいと思います。というわけで、ご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。シャンクでした。